でも意外と結構あれらしいですね、狭き門っていうか、ね、あそうだね、浮かんだよね、うん、なんかバカは入れないとか聞いたことがあります。そうですか、うん、まあね、まあ、国を守るあれですからね、そうですよね、そこそこね、足りてないとねこういう言い方するとあれですけどまあまあね、そうですね、足りないと無理ですからね、まあ、大事な判断したりとか ね、 ね、考えないといけないですからうん、操縦したりしたりね、そうですよ ね、 ね、いろいろやっぱりいろいろ訓練が難しいこともねあるでしょうから、公務員ですからね、そうですよね、公務員ですからね、公務員ですから、あと小指の他に、はい、いちいちその、なんか私ふくらはぎとかやってほしいんですけど、やりましょうやりましょう、はい、あまあ膝曲げてね、大丈夫ですか、横向きでもいいですよ、もう妊婦さん、はい、怖いから、はい、あ横、あ仰向けでもね、うん、あそこちょっと痛いっす、もともとふくらはぎ弱いんですけど、うん、やっぱ腰はやっぱり危ないと、はあ、あそうなの、でもそれ言い出すとなんかやれるとこすごい少なくなりますよ ね、 ね、 そうね、でもやってもらってるけど全然順調ですよ私、ああ今日も行ってきたっすけど、あマッサージに、うんうん、あの病院に、産婦人科に、血糖度も問題ないし、もう一人産んでますからね、それもそうなんですよ ね、 ね、慣れたもんですね、まあ、まあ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 ねなんか自分で縫い合わせてなかったですか、なんか縫い合わせたね、なんか言ってなかった、あの糸をねちょっと取っちゃったの、そうそうそうなんでこの結び目邪魔だなと思ってこんなことやった人他にいませんって言われました、それ踏まえてるからねそうですね、そうそうそう、もう大概のことを経験してるんでね、すごい話ですね、すごいですね、そうですね、たくましいですねでも私結構どこでも生きていける気がします、本当、この辺もまずいのかな、ね、でも全然気持ちいいですよ私、うん、あれですよ、お家で足のマッサージ機使ったりもしてるから、あ、うん、あ、問題ないね、やりますよ、ていうか足やらないとつっちゃうぐらいなんか足がやっぱりむくんだりだるくなったりするんで、そうなんですね、うん、勉強になる、やっぱ下肢動脈が圧迫されるじゃないですか、この辺ね、うん、この辺三角とかやっぱ横だからね、うん、なんか動いてますよ、ね、動いてますね、え、見えます、見てわかります、いや、音が、ああ、いや、なんかお腹空いてる音じゃないですか、さっきの音は、そうそうそう、そうじゃなくて、ああ赤ちゃんが動いてますってこと、さっき動きました、すごい話で、え、で、男の子なんですか、男の子っぽいっす、おお。今日心音聞いてきましたけど、すごい元気そうでした。はい、すごいですね。うん、体温がしっかりしてる。うん。あ、痛い痛い痛い。なんか同じぐらい。軽めでお願いします。左は痛いですね。あ、そうなんだ。右より左の方がなんですね。そうですね。触った感じなんか。なんかでもそっちのが確かに悪そう。くすぐったいような感じもあります。筋が。うん。筋だと思いますよ、これ。そうですか。ええー。いわゆる筋です。筋です。筋ってなんだよって感じですけどね。いわゆる。筋。あ、ごめんなさい。くすぐったい。はい、すいません。多分、あれなんですよ。ね、そこ、ちょっと凝りがね、あるから。ああ。なんか、感覚が、でもそっちの方が悪いってことですね。悪いってことですね。この筋が悪いと。そうですね、筋があと首とかですか、うん、お願いできますか、はい、で、はい、勉強になります、はい、妊婦さん、妊婦さん、はい、頭も寝ればいいですか、あ、そうです、はい、はい、じゃあお願いします、
まあね、元リラックスですからね、僕もね。はい。仰向けのね。はい。この辺ですよね。はい。おみんなの人見てますか？挑戦してませんか、ね、いや、でもだから、今、はい、ポインターとかなくなってるらしいですよね。ポインターって何ですっけ？だから15分が1ポイントになってて、はいはい、その1ポイントにつきいくらか決まってた。はいはいはい、そうですね。そうそうそう、うん、で高くて300円とか。あ、はいはいはい、そうですね。私200何十円だったよね。安ってね、300円でも高いって。それ1200円しかもらえてねえじゃん。そうですよね。プラス時給300円だから1500円だよ。私そうなんだよ。だからすごいね、すごい。私さ、元キャバ嬢じゃないですか、その時。あ、言ってましたね。ね、だからさ、あれ全部ピンハネされてたんですよね。当時は、ね、当時はまあキャバはね、そこそこ儲かってましたからね。お、だって時給2500円とかでしたもん。ですよね。うん、でなんか締め付けはまたプラス1000円とかあったし、うん、そう考えると大変でしたね。いや、ほんとそうなんですよ。それで怒られてさ、そうそう、よくやったもんだよと思ってやる気なくなったもんね。ひいひい言ってましたよね。もう意味も分からず、進行表のバインダーで頭叩かれた。あれ、八つ当たり的でしたよね。あれはひどい。ひどいな。あれでも、人権を踏み、蹂躙してますよね。今だとね、だいぶ、だいぶ、だいぶひどい話です。うん、その時なんか、うん、チャリで通勤してましたよね。私、そうそうそう、一回事故ってましたね。なんか事故ってましたね。遠くの方でピーポーピーポーなってる。あれ、あれみたいな。そうそう、来ないな。割と。ちょっとボタン庭ですよね。すげえな。そうそう、やべえやべえと思って急いで行ったら車に轢かれたっていう。すげえ話だ。でそこから電話してたんですね。そうなんですよ、路上で電話しました。すげーな。倒れた状態で、すいませんって。すごい話、ね。そう、携帯も吹っ飛んでたんで、なんかその集まった通行人に、すいません、あの携帯を取ってくださいって。まあ意識はあったからね。そうなんですよ。え、なんか骨折とかはしてなかった？してなかったですけど、なんか頭が打っちゃったとね。頭打っちゃったんで、なんか。うん、しばらくなんか吐き気がありましたよね。怖いね。怖い、うん、そうですね。大丈夫ですか？大丈夫です。そんな状態なのになんか人が足りないから来てくれみたいな。すごい話、ね、やらされてましたよ、電話は。なんか最初は電話だけだから、その結局入ることになった。結局来ちゃうとね。そうそうそう。入らなきゃいけない状態になっちゃう。そうなんですよ。もうやっぱ取りたい、ね、取りたいからね、お店はやっぱり利益が欲しいから逃がしたくないっていう、ね、そうですね、大変でしたね。そうですね。でもまあ結果的になんか経験にはなりましたけど、よかったのかもしれないです。なんか家で寝てるっても全くやっぱり気持ち悪かったんで、仕事あった方が気分転換に、ね、気分転換にはね、うん、この辺は特に問題ないですよね。はい、大丈夫じゃないですか。ちょっと、はい、リラックス的に、はい、ちょっと手も暖かくなってきましたね。そうです、さっきより冷たくないですね。まあ、平熱ですから、あれで、うん、死神ですから、普段、うん、なんか大丈夫なんですか、それは。文句言われたりしないんですか。うん、まあまあ、徐々に入ることはないからね。どうなんだろうね、でも、うん、温めてからやるんですか。いや、温めてからやらないです。そのままやるんですか。そうです、そうです。死神ですから、だって。それで、なんか、冷たとか言われないんですか。あー、まあね、そんなに、うん、まあ、冬とかはね、うん、あるかもしれないですけどね。はい、まあ、まあ、うん、まあ、妊婦さんだからね、はい、敏感なんだろうね。ああ、でもそれもあるかもしれないですね、確かに。こん
なメキシコのレスラーにね、はい、揉まれてるっていうのがね、はい、おもろい絵ですよね。そうかもしれませんね、メキシコ式ですから、ね、はい、はい、まあ目疲れてますね。そうですね、ついやっぱスマホとかパソコンが多くなってるので、まあ、メガネも使ってますからね。そうなんですよね、疲れますよ。そうですね。